それでは解説していきます。まずはいつも通りに選択肢を確認しましょう。すべて動詞 register の形違いなので、空欄の前後と主語がポイントになりますね。この文の主語は the companies です。続く attending から show までの部分はどんな companies なのかを修飾している部分になるので消してしまいましょう。続く must が助動詞になっているので、その後ろには動詞の原型を置きますよね。今回は主語を取るところから説明しましたが、空欄のすぐ前の must を見て、動詞の原型と1秒で答えを出してしまうのも OK です。ということで答えは